皆さんこんにちは。こんにちは。平成28年4月13日草加おかみさん会つなぎます。えい、今日は第17回目を迎えました。今日も足立区千住クロスからの配信です。この番組は生放送で世界配信させていただいております。約50分、どうぞよろしくお願いいたします。お願いします。今日は総合司会の草加おかみさん会尾身寺貴子会長がおりませんが、副会長の深津博子さんと頑張っていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。それでは草加おかみさん会副会長の深津博子さん、尾身寺会長のことも含めまして、どうぞご挨拶お願いいたします。草加おかみさん会副会長の深津博子と申します。よろしくお願いいたします。今日尾身寺会長は、台湾の仏光山の二層さん の、あのいい先生のお誘いで、あの奈良の東大寺の方 の今日は大祭に参加させていただいております。そのために今日は本当に何か大会に放り出されたような気持ちですよね。もう気持ちですけど、今までどれだけ尾身寺会長におんぶに抱っこをしてたかっていうことを痛切に感じて、今日はこのメンバーで進めさせていただきますので、どうぞよろしくお願いいたします。はい、それでは続きまして歌のゲストの、峰裕二さん、一言お願いいたします。愛嬌家一人夢で頑張っています、あの峰裕二でございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。そして申し遅れましたが、私は越谷おかみさん会会長の伊藤恵子です。深津博子さん、はい、これから、今日のテーマは、はい、世界に羽ばたくです。そうですね、はい、どうぞよろしくお願いいたします。はい、何かあの世界に羽ばたくっていうと、うん、あのなんかすっごいびっくりするような話、あの初めてあの三寺さんとあの椿大神社に行かせていただいた際に、うん、あの椿大あの伊勢一宮の椿大神社の、うん、あの宮司さんが、あの尾身寺さんってご挨拶、初めてお会いしてご挨拶をするときに握手をしながら、世界に羽ばたきましょうねって言った言葉に私たちはすっごく驚いて、この世界に羽ばたくって何なんだろうねっていうあのはいスタートがありましたけれども、何かここのところ本当にあの共に行動させていただいて、本当に世界に羽ばたく、そうですよね、そこになんか、そうですよね、してあのこうどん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 広がっている感じですよね。はい、もうあのそうですね、はい、尾身寺さんがいろんなあの人と の、あの出会いから、あの本当に世界に、あの、うん、つながっていくっていうのを実感しましたよね。そうですね、またね、はい、ですから今日またねあの、はい、今先月のですね番組の方が、ありましたけれども、その番組からこの1ヶ月、はい、草加おかみさん会の方の尾身寺会長と共に行動してきたこともちょっとご紹介させてもらいながら、ね、なんでこのテーマにね、はい、もっともっとこうなってきたのかっていうのを、はい、ぜひあの知っていただいたらいいのかなと思いまして、ね、はいはい、ちょっと進めたいと思ってるんですけどね、はい、やはりなんか私は3月4日に渡辺美佐子先生 の、はい、あの朗読会を、はい、あの、うんね、あのおかみさん会で開催させていただいた、うん、そのことから何かまた膨らみが出てきたような気がします。はい、はい、それでその際、はい、あのね、あの浅草のおかみさんのご縁をいただきまして、そうですね、何かあの女優の石井光子さんっていう方が、そうですね、医療支援プロジェクトの希望と絆のプロジェクトリーダーのね、はいはい、石井光子さん、光子先生が、はい、とご縁をいただきまして、それで3月4日の日には、うん、あのその被災地 の、ね、あの福島の被災地の方の、うん、あの、うん、セーター、
手編みの、ね、セーター、手作りのセーターと、ね、あのいろいろ他 の、 あの、ね、ものが あのそれを販売することになりまして、サイズのガイドブックもそうですけども、そういうことで何かやらせていただいたこともあり、うん、それでその時にあのやっぱりね、うん、あのいろんな他 の、はい、あの先生と、ね、あのご縁をいただいたことも何か、うん、まあ、それを順を追ってなんかそうですね、お話になるんですけど、お話しさせていただけたらと思いますけど、ね、またこの3月4日の3と4 の、 の、ね、うん、数字のこととか も、はい、もう本当に尾身台会長と行動させていただくと、はい、本当に一つ一つ、はい、いつもお話しいただいていつも学びなんですけど、ね、一瞬一瞬を精一杯一生懸命私はやっているからという言葉でね、はい、私たちやっぱり私は足りないので、ですからそれが本当に大きく大きくこう膨らんでいっている、また3月4日がありましたよね。あのその翌、はい、そうですね、翌日にも、あの、はい、その3月11日ですね、ね、はい、あの11日になるじゃ、あの10日の日は10日の日、あの、はい、草加の市役所 で、 そうで、 す、 そうです、やはり石井光子さんも来ていただきまして、あの東北支援の販売を その時にはさせていただきまして、ね、やはり今のガイドブックとかを、そうですね、一人でも多くの人に、うん、あの広めたいというあのう、ね、願いからやらせていただいたり、はい、はい、それでしし、ね、あの、はい、その翌日ですか、今度は3月の11日という、はいはい、この大事な東日本の大震災の日ですよね、はい、この日の月 の、はい、あの時を、うん、この御身寺たか子ことたま夢は満月の夜開くという、はい、あの毎月第2金曜日の16時30分からね、はい、1時間半させていただいている番組があるんですけれども、はい、そこでまた石井光子先生もご出演いただきまして、はい、そうでした ね、 そしてそこで本当に、はい、あの皆さんで本当に会長を含め出演者の皆さんで、はい、この昭和20年の3月10日の東京大空襲、はいはい、そして平成23年の3月11日の東日本大震災のこの黙祷を、ね、はい、させていただいて番組を始めましたね、そうでしたね、始めさせていただきました、はい、なんか深瀬さんいつも会長がやっぱり生かされるっていうことは、はい、ご供養があって、そうですね、生かされること、はい、うん、だから本当に歴史の大事さとか、はいはい、そういったことをたくさん、はいはい、であの結局そういうのはあの思いを、ね、はい、残してもう本当にあの戦いとか、うん、そういうのも ね、 ね、みんなあの戦争以前にそういう、はい、あのいろんなこう戦いがありまして、はい、そういう時に思いを、うん、あの、うん、ね、志半ばというか思い半ばで、うん、ね、うん、亡くなられた方のご供養を本当になんか生かされている私たちが本当に心を込めてもうさせていただけることになんかすごくありがたいっていう思いを本当に感じてます。そうですね、はい、なんか本当に、うん、あの一つ一つっていうことの、はい、ね、あの、ね、一歩一歩なんですけどもね、はい、で、はい、うん、その後今度そのあれにあの今度、ね、東北にあのつながるこの度、そうですね、あの、うん、おかみさん会っていうのが、うん、はいはい、ふるさと創生日本おかみさん会全国フォーラム in 東北というところに、はい、あの私たちあの御身寺会長をはじめ4人 で、 そうです、ね、私も含め伊藤さん、あと中島智美さんの4名 で、 そうです、ね、ここに参加させていただく、そうです、ね、はい、それも深い意味があっての、はい、そうですよね、はい、ですからまたやっぱり東北っていうことがあるわけですけれども、はいはい、だから ここにちょっと のこちらの私あのご案内を読ませていただいたことでなんですけどね、はいはい、ここに心つないで、はい、ふるさと創生、はい、日本おかみさん会全国フォーラム、はいはい、2016 in 東北ということで、はいはい、会場がですね宮城県の南三陸町、はいはい、で開催されることになってますね、はいはい、でそれでちょっとこちらの中のここにちょっと書かれている言葉がねちょっと私、はい、あの思ったことなんですけど、はい、読ませていただく と、人ありて町復興の道を築く、被災地、エール、おかみパワー、若者エネルギー、熟年ノウハウの総合力で町復活
ていう、はい、この言葉が一番最初にこう書かれていたところを見た時に、はいはい、本当にこの、 あのやっぱりおみだら会長のつながりからのね、はい、私も越谷おかみさん会としては講演をいただいたことですが、はいはいはい、そうですね、こういう活動になっていく、うん、で、あの、うん、おみだらさんはいつも東北を開けなきゃってそうよくあのね、言ってまして、それでその時にね結局あのいろいろおみだらさんが歌を作ら、あの作詞したり、そうですね、それでそういうことも何かね、うん、みんなもうね前に前に前からね、はい、本当にそうやって語られてのことなんですよね、うん、で、例えば本当に今回ですねこちらの方に伺う時にちょっと耳にさせてもらったのがこうバスで行く時に「もの、はい、というところですね「はい、もうね、はい、すいません」のところをこう通るんだよって、はい、それを聞くと、はい、やっぱりおみだら会長が実はですね作詞作曲たくさん歌を残されているわけですよ。で、あの作詞作曲おみだら貴子会長で作曲編曲前田正人さんね、あのと本当に仲間で、はい、曲をね、はい、たくさん残されている中にですね、やっぱりその桃ってなるとやっぱり、はい、あの節祭りというね、道見の桃でっていうことの、はい、その歌を、はい、あのまあ、仲間のね高橋香織さんがね、はい、歌われたりとかしていまして、そうですね、はい、でまた今回はですねもうこれはぜひ皆さん、YouTube で、うん、あの配信しておりますので、はい、ぜひ見ていただきたいですけども、はいはい、あとは今はですね「ああ日本は」というあのまたこちらの曲も配信されていまして、ここでですね、はい、あの歌詞、おみだら会長の書かれた歌詞の中にですね、東北は日本の扉を開けて出る、はい、今よ今だよ和作りはという言葉を書かれてるんですよ、うん、はいはい、そうするとこの今回、はい、こちらにね行かせていただくということが、はい、本当に何か ありますよ、ね、まだまだ私は学びの途中なんですけどね、うん、はい、なんかもっともっと深いことをやっぱり行かせていただいて学ぶんですかね、学ばせていただきたいですね、学ばせていただきたいですよね、はい、もうつくづく今回本当に何かおみだらさんが、うん、あの、うん、常々口にしていることが何かこうやって一つ一つこうやってみんなつながっていくっていうことに本当に重みを感じてます。そうですね、はい、私もあの次回ね、はい、あの初めてこの番組に、はい、あの参加させていただいたんですけど、やっぱおあの会長曰く、はい、やっぱりあのつながり、はい、もう本当に人の縁がご縁で、はい、どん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 いろんな方向に、ね、はい、進んでいくという話を、まあ、私もあの、はい、常にねあの話聞いたりしてるんですけど、はい、やっぱそのやっている実績がすごいですよ ね、 そうね、あの実践されてますので、ねね、もう本当に、はい、あのね、うん、もうそれはすごいことだと思いましたね。 そうですよね、それで、うん、その際、うん、あの3月4日に、うん、あの絵本を書かれた、はい、そうですね、あの、はい、佐藤、うん、はい、佐藤先生、光の海っていう絵本を書かれている佐藤先生も、うん、あのその時にぜひおみだらさんに会いたいということで、うん、あのおみだらさんがこのたいあのねあのね、なんて言いますか、ご案内のところに、ね、世界にっていう言葉を書かれているんですよね、その人間魚雷ですね、そうなんです、人間魚雷のこの本を書かれた佐藤先生が、はいはいはい、あのぜひおみだらさんにお会いしたいということで、はいはい、3月4日 の、 あの渡辺美佐子先生 の、 その、 あの朗読会の日に、はいはい、あの来ていただきましてね、うん、それでその後あのそれこそあの、うん、そうですよね、はい、はい、あれは3月の23日でした、23日だったんですけども ね、 ね、はい、その佐藤サポ先生とこう語る、うん、あのバイを、はい、おみだら会長からいただきまして、はい、そしてあの深津さんの、はい、あの、はい、ミキ店というねお店で、あのそういう会を設けていただきまして、はい、あのその時にも本当におみだらさんがあのすっごい不思議なことを言われて、うん、ね、それこそあの、そうなんですよ、ね、雨が降ることは音として、うん、バシャバシャとか、うん、ビチャビチャとか音が聞こえるけれども、うんうん、おみだらさんはその
音が蒸発をしていく、その音が聞こえるんですっていう、もうなんか目が点になっちゃうようなそういうお話をされた時に、あ、お三寺さんのこの神秘的なところがこういうあのいろんなことにつながってるんだなっていうことをその時にあの感じさせていただいたんですけれども、それでその時に言われたことが、蒸発をする、その雨が降る音は誰でも聞こえるしイメージができるでしょって、だけれども私は蒸発をしていく時の音が本当に聞こえるんですよって言った時に佐藤先生も、ね、そうですね、本当に何か自分は、ね、あのそういう、宮崎の、その先生宮崎の出身でした、あの先週、ね、そうですね、番組の時前言ってましたね、それであのそういうあの神様の、ね、そうですね、あのお生まれになった地で生まれ育った自分も本当に不思議なことをたくさんあの感じるって、だからお三寺さんのそういうことはよくわかりますって言った、うね、もうなんかこの間確かことたまテレビだったかお話だったかちょっとあれなんですけど、本当に唯一お一人佐藤先生が本当にそれをね理解してくださった人なんだってお三寺さんがねおっしゃってましたよね。でもそれは本当にあの私たちにはねなんかちょっとわからない、その蒸発していくということはわからなかったけれども、あの石井光子先生があのお三寺さんとお電話でお話をされた時にこういうことだったのよって話した、お三寺さん、そう、お三寺さんはお塩を作ってるじゃないって、ね、はい、それでだからお三寺さんのお塩はすごいって言われるのは、ね、結局海の水が蒸発して残ったのがお塩でしょうって言われて、うわすごい本当ですよね、なんかそういう何かあのすごいお話を聞かせていただいて、何かもう後からもう本当にびっくりすることがありましたね。はい、だから本当そのね佐藤佐保先生のことは結局そのね、なんかこう音とかね、その見えない音とかやっぱりあのすごくこう私の中ではちょっとお仕事もねあの音楽っていうことでなんかとってもとってもいつもお三寺会長からずっとお話いただいてたことなんですよ。だけどもなんか改めてまたそのことの出会いをいただいて思いました。もう神秘的な話が多いですね。そうですね、本当にもう前回もほらあの宮崎のね、やっぱそこの宮崎鹿児島、あのいろんな話の中でもね、はいはいはい、やっぱ宮崎は神秘的な、ね、はい、あのね、ところだから、はい、そうね、ちょうど私も九州宮崎だったんで、はいはい、そうですね、まあ、そうだね、はい、そうでしたね、はい、なりましたね。もうそれで、まあ、そんなことがあって、その後にそうですね、今度は4月3日には、今度あの、はい、そうですね、和船に、そうですね、乗らせていただきました、和船の会ということで、はい、ね、創価の方のホームページもにも載っていてっていうことでの草加七福神が和船に、はい、乗らせて乗船させていただいたんですよ、はい、でこれ私もあのぜひ、ね、参加したらどうですかって言われたんですけど、そうでしたか、本当にね、でそれで、でも桜がすごく綺麗で、あの本当に今まで見たことのない毎日通っている、あのそう綾瀬川沿いなんですけれども、毎日そこ の、 あの橋を渡ったり通りを通ったりさせていただいてますけど、本当にあの川綾瀬川から見る桜はもう本当に感動しました、はい、それで不思議でしたよね。 そうですね、その時にあのたまたま七福神が乗らせていただくっていう時に、その草加の在住のね、そうなんです、はい、木村さんという、はい、あのご家族がちょっと、ね、乗られて一緒にこう乗って、でそれで実はあのとその時になんですけどね、あのと小学校1年生だったかな、ね、あの木村太陽くんっていう方、あの子が一緒に乗船して乗っていて、とても歌が上手でっていうことで、ね、歌も歌ってくれて、でも三寺さんあの満月の月の、ね、あのお塩じゃないですか、お塩されて、で太陽くんって言ってね、月と太陽ということで、もうすごい感動して、そうですね、なんかそれで ね、あのその時に歌を歌っていただいて、歌ってもらってね、でそれがすごくこうちょっとあのとこの明治があって、過去現在未来という
ようなお話も多分この草加七福神という流れであったんですけど、ちょうどこの時にこの太陽君が歌った歌がですね、あのと朝が来たっていう明治維新の部分の NHK と取り上げた番組の主題歌をたまたま歌っていたとい う, こ う, いうそういうことも後にね、何かちょっとつながることがあったので、ね、何かとっても不思議を感じたんですよね。だからこ の,、はい、あのと、まあ、11時と13時のね、ちょうどあの、ね、はい、あの船2回、はい、私は深さはねでしたけど、2回乗せて、はい、あの100体、ね、100人体って書いて、その炉のでこいだお船 の,、はいはい、の方に、ね、乗せていただいたんですけど、七福神の、うん、もうね、船出、うん、そう、もう、はい、あの、うん、船出だと、もう船出をさせていただいた。その時はあれ、七福神の、はい、衣装を着て、あ、そうだよね、はい、そうじゃないとね、させていただき、はい、ね、その前に踊ってね、七福音頭を、はい、川辺のところで踊りまして、はい、はい、踊らせていただいて、それからあのお船に乗らせていただいたんですけど、はい、はい、とてもそれもね、本当に船出を、ね、船出ですね、はい、もう船出、世界へ羽ばたくっていうか、その ね, ね、まず一歩の船出ですかね、はい、そのね、はい、船出でしたよね、させていただいたような、はい、それでその今度その上辺戦ということでのこうつながりになってくるんですけども、うん、今度4月の16日に実はですね、その海洋平和という、うん、あのどこの会社のその真っ白なボートなんですけど、うん、こちらこちらあの前回の時にもちょっとこのパンフレットを皆さんにあのお見せしたと思うんですけども、こちらのもう本当にかいあのところのまずボートショーの方に行って、こちらと の, あの私もあのとところに行かせていただいた時に、まあおみでさんがそこで本当にここなんだって言って、もう心の底からこう流れたという、前回そのようなお話をされてたと思うんですけど、そこの実は船に乗船するんです、あの草加七福神、あと仲間とね、もう本当にこの若者七福神ってあの乗るんですよ、その環太平洋に、はい、船出なんですね、ってことはもう本当にね、綾瀬川から今度この環太平洋に、あの、それは日にちはいつなんですか、4月の16日に横浜の、まね、横浜マリーナという、はい、ところで、ちょうどあれ時期的にも一番いい時期じゃないんですか、 ですか、ね、その時も衣装をつけて、もちろん、はい、もう乗らせていただく、はい、あのご縁をいただいて、はい、もうすごいことでしたよね。そうですね、なんか本当に、はい、でまたここのね、あの本当にあのとあのプロジェクトオーナーの方もやっぱりその福島県のね、はい、出身の方だったっていうことも、あの前回の時にもお話をさせてもらってましたね、はい、あのこうやって話聞くと本当に会長っていろんな線がありますよね。本当なんです、ね、あのね、もうもっとねすごい、あのこの間はね、あの国際、そう、はい、これがまたね、うん、あのつながっていくんですけども、はい、あの国際留学生協会というところに、あの朝早くあの仲間数人とでかあの行かせていただいて、そこのあのね、あのところに、はい、の先生といろいろお話を、ね、あの聞かせていただいて、う、ね、もう本当に何かう、ね、あの、うん、これまたまたすごい ね, ねご縁をいただきました、なりましたね、この時もあの、はい、やはり3月の4日のそうあのその出会い、そうですね、出会いでしたよ ね, そ, ねそれで、うん、その飯山先生ね、飯山先生という方、うん、それでそのこの先生に、うん、あの教えていただいた3と4っていう、うん、すごい大切な、うん、この3と4の数字の大切さっていうのを教えていただきましたね。なんかあの3月4日にご来場いただいた時に、この3と4の日に催しができる人は本当にすごいことなんだよ、すごいっていうお話だったんですよね、はいはい、でその3と4 の, あの数字のすごさっていうこともこの、あのと行かせていただいた時にですね、国際留学生協会に行かせていただいて先生とお話をいただいた時にしたんですよね、はい、それはあれなんですか、例えば 3はどういうふうなあれがあるんですか、あのですね、この時 の, あの飯山先生の方のお話を伺った時は、3は天、そして4は地、
そして天と地がつながって7、そして結局結局みたいな会長の動きの中で七福神にもつながるんですけれども、本当にその数字の、あのすごさというのもここの時にお御台会長がねこう促していただいて、OEM 先生から伺ったんですけども、でもここってすっごくやっぱりこの世界に羽ばたくっていうところにつながっていく、この留学生って言ったところで、ちょっと私すごく調べさせてもらったんですね。ここの教会っていうのはどういうところなんだろうって思って調べさせてもらった時にですね、結局その日本と世界を結ぶ架け橋として留学生は重要な役割をしていると、そして国の枠を超えて交流を深めることが、日本のみならず世界の発展平和に貢献できるんだという、そういうようなことのお考えの上でこの、この国際留学生協会というのが設立されているということを調べさせていただいて、ちょっと分かったことのですが、実はそこでこの御寺さんの役目がね、はい、そうなんですよね、はい、ここの、今この日本いろいろね大変なあれで、で台湾がもう本当に、ね、大切なこのつながりがあると言った時に、えってその時に御寺さんがその台湾のいい先生という方とのご縁で東大寺に行くっていうのもありますね。あれもあったり、あと御寺さんが台湾の出身なんですよね。ごめんなさい、ね、台湾生まれでね、されているので、ですからすごくそこのところで、で御寺会長 にぜひ日本の留学生の日本の母になってほしいという、このことが結局こういう志 のある学校のねところでの母になるっていうのは本当に世界に羽ばたいていってるっていうことになるんじゃないかなっていうふうに、ね、でもそれはもう希望は大きいですよ ね、はい、ねやっぱすごいそうです ねやっぱ母ってつけられること自体がね、そうです ね、だから御寺さんは母になれって言われて今までたくさんずっと言われていたんですけど、もう本当に世界のそういうね、もう本当架け橋になるところでその母になることが、そういうお役をいただけるっていうことすごいことでしたよね。そうですよね、はい、だから本当に今日のこのテーマの、ね、世界に、ね、羽ばたくっていうことってう、ね、もうこういうことも本当にこの1ヶ月のね、それでそのあと、はい、そこの後に、ね、阿波地球フォーラムというところに そ、ね、その先生も共に行かせていただいて、 そうですね、はい、それでその時にその時は今度4と3、はい、そうですね、結局3と4が、ね、あの意味があるんです。この4と3っていうことですよね。3と4なのでね、4と3の大事なあれっていう時に、そう、そう、3と4が逆で4と3、はい、3と4なんですね。でそのことできっとここにねこうこう学びがねあることをこう御寺さんにこうお話があって、そして、まあ、最初そこの国際留学生協会の方ではそのようなお話をいただいたんですけど、次に行った阿波地球フォーラムの方での催しの中で4月3日、つまりは結局初代天皇ですね、建国の神武天皇が崩御した日であるということを伺って、いやこの3と4のお話を学ぶっていうことを伺ってたことがここにこうやっぱりこうつながって行かれたんですよね。もう本当に何か、すごい不思議を感じて、でもそれはこのスケジュールを見ると、はい、だいたい普通ほらスケジュールって飛んでいくじゃないですか、はい、期間時期が長くて、はいはいはい、でもこれ短期間でどんどんつながります ね、 そうです、 ね、 ね、 ね、すごいつながりですよ ね、 ね、 そ、 うで、そしてもう本当にね、この御寺会長が今、東大寺の方に行かれていて、そして、ね、昨日ちょっと、ね、深津さんの方にメールをして、すごい不思議なことがあって、その、日本の人が、もう本当に御寺さん一人ぐらいの何かそういう大祭を、参加させていただくという、ね、ことがメールで送られて
られてきたんですけど、やっぱりなんか本当にまたここで世界の人が集まる中で、で東大寺はお釈迦様を、ね、あの何か祀られてるということやなんかで、あのなんか私たち、あの昨日は笑いヨガをやらせていただく中で、あの東大寺のことを学んでっていうことをね、あの教えていただいて、もう本当になんかすごい不思議を、そうなんですね、なんかちょっとすいません流れるようにねちょっとお話させてもらったんですけど、うん、ひたすら流れてますけど、うす、ね、もうすいません、でもちょっと頑張っております。 でそれではちょっとここでですね、一旦あのと CM の方をさせていただきたいと思います。なんで俺だけ怒られるんだろう。彼女にも愛想つかされるし、今日は帰りたくないな。何もかも嫌になりそうな、あら、どうしたの？元気ないね。つけた顔してるね。もうすぐだよ。下も中心だね。あそこで元気もらえるよ。うん、いい湯だったな。あんちゃんもあそこに行くのかい？明日晴れるような気がした。いらっしゃい。会いたい、会いたい、君のその笑顔に。あったかいな、足立。それでは後半はまず歌の特別ゲスト、峰裕二さんのこの曲をお聴きください。一人夢です。
ありがとうございました、ここでですね、はい、峰竜二さん少しぜひちょっと語っていただけますでしょうか。はい、ですね、はい、今日は本当は愛嬌歌、はい、愛嬌歌っていうのがあるんですね。これは A 面 B 面ってあるんですけど、はい、まあ、本当はCD 出すときには A 面 B 面って入るんですけど、今回愛嬌歌が表なんですが、で一人目が裏に、まあ、たまたま入ったんですけど、でもこれは両方とも A 面なんですね。だから愛嬌歌がいいという方もいれば、もし一人目がいいという方もいるんですけど、愛嬌歌の場合はコンセプトが都会から田舎に発信をするという歌なんですね。で一人目の場合はこれはもうちょっと、まあ、昔の恋愛話で一人夢見る男の、まあ、切なさをこれを、まあ、歌った曲なんですが、今カラオケ行きますとね、ジョイサウンドとか第一公社のダムとかあるんですけど、これ両方も入っていますので、まあ、ダンス形式の歌なもんですから、まあ、ちょっと非常に歌いやすいもんですが、もし皆さん機会ございましたら愛嬌歌一人目ちょっと歌ってみてください、まあ、そういったことで今日はゲストで来て歌わせていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、それともう一つ、はい、告知なんですが、今月4月20日の金曜日、赤羽に赤羽会館でございます。でそこに、12時開場で12時半開演なんですが、私の出番が2時ぐらい出ますので、もし皆さんお時間ございましたらぜひ来ていただければありがたいなと思っています。よろしくお願いします。あとホームページで峰雄二もしくは愛嬌家で検索しますと出ますので、一つよろしくお願いします。ありがとうございました。どうもありがとうございました。はい、こちら、4月22日のですね、パインズ春の歌謡祭 in 赤羽ということで開演されます、ね、こちらのパインズ会というのは、ね、深瀬さんね、はい、踊らせていただきましたね。私たちも七福神をね、七福神を踊らせていただいたり、踊らせていただきましたね。はい、会衆のあとは松下優子さんとか、はい、あと住野先生とか、はい、ことたまテレビの方にもご出演いただいたりとか、ね、3月、ね、4日の日には、ね、染野先生とかね、はいはいはい、ごやりましたね。はい、でこちらに、実はちょっと尾身寺会長のご縁を、いただきまして、娘の伊藤咲なんですけれども、こちらも出演させていただくということ で、ね、はいはい、私の方も来場させていただく、はい、予定にしております。はい、
ぜひ応援に、ね、皆さん来ていただければ、ね、そうですね、盛り上がりますので、はい、そうですね、なんかね、ちょっとこれから先ほどちょっとね、はい、この30分間本当にね、復活副会長と一緒にこの日をもう本当に尾身寺会長がね、本当におられないということがこれだけね本当にまあ緊張してね、はいはい、でしたけど、でもまあお話をこの世界羽ばたくというテーマでお話をさせていただいてきたんですけど、また改めて峰さんね、この動きとかっていうので、はい、何かお話あれば、はい、まあ、私が前回16回ですよね、まあ、今回17回なんですが、で、ね、はいはい、で、まあ、前回私お邪魔した時に、はい、本当に1日前に電話したというお話をしたんですよ ね、 ね、はい、で実は尾身寺会長ちょっとお久しぶりですということで、お久しぶりですよねっていうような話で、いや実は明日ね、こういう場所でスタジオでこういう番組があるんだよということで、じゃあぜひ参加してくださいということで参加していただいて、まあ、その参加した中でやはり、まあ、尾身寺会長曰くやっぱつながり、人間ってつながりだよね、本当につながったことが先々また大きいものにね、膨らんで、またそれから枝がどんどんできてくると、まさにその通りだと思いますよね。で、まあ、前半戦ね、まあ、そういうお二人の会話を私聞いていたんですが、やっぱりその普通1ヶ月でね、そんなに行事ってこなせないですよ、なかなか、ね、だいたい、まあ、スケジュール的にやっぱ無理だし、だいたい1ヶ月3回か4回じゃないですか、流れ的に相当なんかハード的にこなしてますもんね。でもやっぱりこの一つ一つが与えていただいているこの学び、本当にこの会長とともにこの学んでいくことですよね、深津会長ね、本当になんかもう、まあ、あれですもんね、だからこれからもますます大きく発展してね、先ほど台湾のお話もありましたけど、台湾の母、はい、やっぱ留学生の母っていうことで、ね、はい、やっぱ大きい使命をね、はい、今後もますますいただいてね、活躍していくことだと私は、まあ、ずっと聞いていましたけどね、はいはい、本当になんかね、このなんていうんですか、このところで、はい、薩摩のそういう宮崎であり、はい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 、鹿児島、ね、はい、そういうことの、はい、あれで本当に何かこ の、 やっぱりこの、ね、うん、それこそ西郷隆盛さん の、 そ、 の、ね、その敬天愛人っていう、ね、あれがなんか尾身寺さんは本当にみんなに愛を、うん、ね、うん、その敬天愛人をなんか本当に尾身寺さんはこう身をもってやっているなって、うん、もうだから本当に草加おかみさん会って、うん、ね、うん、本当にすごいことだなって、はい、なんか今はつくづく、うん、それで私たち尾身寺さんとのご縁で20年、約20年なんですけれども、その中で本当にたくさんのことをやらせていただき、行かせていただき、していることが全く何の無駄もなく、それが全部つながっていることに本当に私なんかはすごいわがままで尾身寺さんに立てついたり、伊藤さんもですけど、伊藤さんもどっちかというとそうなんですけど、あれじゃないですか、会長だから、まあ、会長だったら聞いてくれるだろう、いやもう大きな大きな母ですね、本当本当に私たちはそれで尾身寺さんに立てついて、もうギャーっていうこともいっぱいありましたけど、でも尾身寺さんは何言ってんのって、うん、こういうことはこうでこうでこうだろうって、うん、だからこうなってるんだよ、うん、納得みたいな、ね、なんかもう納得するような本当に大きなお母さんの愛に包まれているんですよね、うん、それとね前回福島の復興の話したじゃないですか、それで、まあ、私も気になっててすぐネットの方でね、はい、まあ、パソコンでこれ 見たんですけど、はいはい、それでね、それを4、5日後ぐらいに
あの某テレビ局が福島の復興 の、うん、あの今までの流れ、はい、それをやってたんですよ。ああ、そうでしたか。にも、はい、うん、それで、それこそあの茨城からあの岩手、はい、もうあの沿線ずっとですよね、はいはいはい、それこそ復興してるところと復興していないところの、はい、まあ、差が、はい、やっぱ大きいんですよ、はいはい、だからやっぱもっともっと力を入れてね、平均的にやっぱあのきちんとしていけば ね、あの皆さんの力でね、やっぱあの頑張っていけばあのできるんだなっていうことも分かりましたしね、まだまだ、まあね、途上ですけどね、あの本当に皆さんが一人一人考えていただければ、あの復興も早くね、あの終わって、また福島の皆さんが帰ってね、あのご家族であの暮らせるようになればいいなっていうふうにはちょっとテレビ見てて思ったんですよ。そうそうそう、偶然にもやってたんです、4、5日ぐらい後にね。でもね、何か本当にささやかなあれでもこう一旦を担わせていただけてることに感謝ですよね。そうですね、本当に。うんうん、このやっぱり草加おかみさん会、はい、この本当につなぎますえいというね、うん、この、 あのことで、まあ、させていただいていて、うん、このつなぐことのね、うん、これが本当に実践して、はい、こうやってあのお話しできることが、うん、あのすごいことでもあると思いますし、うん、やっぱり今回先ほどのお話じゃないですけども、やっぱり今回ね、今の福島のお話じゃないですか、やっぱり今度東北にね、あのおかみさん会という形で行かせていただくっていうことも含めて、うん、はい、やっぱり今度東北を開けるっていうね、そのことの一つ一つのやっぱりあの私たちもちょっと気を引き締めてもっとお母さん ね、ならなきゃいけないんでしょうね、はいはい、うん、それでまた明日は、うん、あの草加の駅で、はい、そうなんです、はい、福島復興、あのその東北の復興で の、うん、あのお野菜やら、ね、あの、はいはい、支援の方を、ね、復興支援をさせていただくんですよね、はい、明日も、はいはい、何かもう月1回やってらっしゃる。そうですね、毎月第2木曜日に配送会駅の、はい、あのところのね、はい、はい、あの下のところでやらせていただいてるんですけど、はい、すね、でもあの本当にあの何かやっぱりね、あのみんなにご協力いただいて、うん、ね、あの続けていかれて、うん、もっともっとなんかね、私たちの役割も本当に、うん、あの、うん、でもあれですもんね、ずっとやっぱ継続していけば、はい、それがだんだん定着して、はい、あ、本当に頑張ってるんだなということがね、はい、分かりますから、そうですね、やっぱみんなが協力できるようになりますからね。本当にやっぱり会長のすぐっていうの動きはもう本当に震災あってから、うんうん、本当にそれから本当すぐですもんね、うん、そこからずっとこれまで、はい、されてきているし、これからもっていうことで、うん、ね、動かれてることは、うん、すごいことですよね。でもあれですよ、あの話し方は会長に似てきましたよ。はい。私さっきからちょっと聞いて、まあ、ところどころアクセントが、うん、あ、なんか会長のアクセントがあのちょっと似てるなという部分もやっぱ一緒にいれば。そうなんです。いやいや、とんでもないですから、うんうん、もうあのそうですね、うん、もう毎日そのエネルギッシュな、うん、あの小見寺さんのね、うん、この言葉と、うん、行動と、うん、それに、うん、あの私たちも本当にうかうかしてらんないような、うんうん、あの置かれているの で、 あれですよ、パワーもらうからお互いにどんどん、ね、パワーが大きいパワーになって、うんね、うん、そうですね、うん、もう本当にあの、うん、ますますなんか、ね、あの何か私たち小見寺さんがよくあの私たちの仲間、参考両者という仲間がまずあって、うん、そこからおかみさん会、草加おかみさん会が立ち上がったんですけれども、うん、もうここにはあのみんなあの本当に来てるんじゃなくて、ね、お役目があって、うん、来させてもらってるんだよっていうことを今、うん、あの本当に小見寺さんとのこの、うん、私はわがままですから、小見寺さんとのこの言い合いの中で、うん、私盾ついちゃうんですけど、はい、でもそういう中で、うん、あ、でも
私はなんかそんなことじゃなくもっと大きなお役目が、うんうん、与えていただいてるかなっていうのが、うん、あのここのところですごく感じるところがあって、それをなんかうまくこう表現ができない今自分がいるんですけれど、うんうん、でもあれじゃないですか、そうやって意見をお互いにぶつけ合って、うん、で成長してきてるわけだから、まだそれそれでね、はい、あのお互いにそうですね、はい、はい、あの、ね、何か、うん、はい、もうちょっとあのもうちょっとお利口さんになって何か学ぶ、もっと深い学びをしていかなくてはいけない時が、あのつくづく来てるような、あのちょっと気がしてるんですけれども、うまくまだ表現はできません。でもあのね、こういう、はい、そうですね、仲間で頑張ってこれからもやっていきたいです、ね、はい、今日は本当に尾村会長がね、おられないで、うん、はい、やりましたが、はい、本当にありがとうございました。次回はですね、5月13日水曜日です。どうぞ次回もまた見てください、はい、それでは次回までさようなら。さようなら、ありがとうございました。